ドジャースが敵地で5-1、シリーズ2勝目。山本由伸は先頭打者弾の直後から立て直し、9回3安打1失点7奪三振 PS で日本投手初の完投勝利。5回のマウンド訪問はホシュスミスの確認で問題なし。ロバーツ監督は先発重視を強調し、スネル、山本、グラスノー、大谷の資本柱に手応え、今がピーク、と語り、WS 進出まであと2勝。試合の速度を自分の投球でコントロールした一夜でした。続きは再生リストでご覧ください。